こんにちは、速稼塾の久保です。今日のチャンネル紹介は実はね、お付き合いの長い方なんですよ。こちらに舞姫チャンネルって出てますよね。チャンネル登録者数が336人でございます。2013年頃から実はこの舞姫さんと私ね、お付き合いがありまして、で、新潟にお住まいの方なんですよね。私も何度かお伺いしたりとかね、特別ゲストで講師をやらせていただいたりとかしたんですけども、新潟で速稼塾を名乗ってやっていただいている部分もあります。まあ基本的にはね、舞姫さんは元々の事業家でありましてね、自分のビジネスもしっかりされていて、プラスアルファで速稼塾を学んでいただいたという形でございます。というかね、私もね、この舞姫さんに学ぶところは結構あって、2013年といえば私が速稼塾を始める前といいますかね、ネットビジネスをこれからやろうかなってところだったんですけども、その時すでにですね、お互いビジネス頑張っていこうねということで、遠い広島と新潟ですけどもね、意気投合したという中でございます。とても美しい女性でございます。でね、凡事徹底のもうね、本当お手本みたいな方でございます。凡事徹底っていうと、何かが当たったから凡事徹底ができるみたいなね、そんな考えをお持ちの方もいますけども、実はね、このナミさん、舞姫さんは、失礼しました、舞姫さんはですね、ちょっと本名が出てしまいましたけども、舞姫さんはですね、いろんな企画をやっていったんですよ。いろんな企画をやっていって、で、大きなブレイクっていうのはたまにあったんですけども、まあ舞姫さん自身が言われてるのはね、ずっとやってきたんだけども、いろいろと凡事徹底したんだけども、ずっとね、続くような目覚ましいブレイクがなかったんだよというふうに言われてました。でも今回ですね、私のアドバイスに従ったところ、ついにブレイクしたというふうに言われてたんですよね。実は音声、15分ぐらいの音声、告白の音声が届いてまして、塾長のアドバイスは聞いてたんですけども、試行錯誤しながらいろんなことを試していて、ちょっとやってなかったんですっていうふうに言われてたんですよね。で、ふときっかけで思い出して、塾長の言われた通りにやってみようかなと思ったら、これがブレイクしたってことなんですよ。さあ、どういうふうなね、私がアドバイスをしたのかっていうことだったんですけども、それはですね、この舞姫さんは、まあ、美しい女性なんで、ずっとですね、ホワイトボードに立って、自分の顔と姿を晒してですね、で、いろんな講義をしてくれたんですよね。それこそ熱心にリアルセミナーもやってましたしね、すごく盛んにやってたんですよ。でも、いまいちですね、いまいち、集客力に欠けていたというふうに分析したんですよ。で、そういうふうな経緯があったんで、私のところにご相談いただいたときに、舞姫さんはね、もしかしたら、お姿を出さずに、声だけを出演して、で、あとは画面キャプチャーとかでやったら、ちょっとミステリアスな感じが出ていいんじゃないですかと。声の感じもね、とてもね、いろんなことをね、想像させるし、女性から聞かせると、すごく優しさを感じさせますし、男性から声だけ聞くとミステリアスな感じがするんで、いろいろ妄想が膨らんで、舞姫さんのね、価値を顔出しよりも高めるんじゃないかなっていうふうなアドバイスをしたんですよ。で、その時はすぐにやらなかったんだけども、いろいろ試したことが一通り終わって、じゃあ、声だけでやってみようかなと思った時に、今回に、のブレイクに至ったわけですね。で、チャンネル登録者数が336人と出てますけども、おそらく私がリサーチしたところ、ここ半年ぐらいでこの人数になったのかなってことですね。新しくチャンネルを開設して、で、そこからゼロから始めてこうなったということなんですよ。じゃあ、もうちょっとね、深掘りしていきましょう。次。舞姫さんのチャンネルで、こういうふうにね、4ヶ月前の動画なんですけども、ちょっと占いとかね、スピリチュアル系の四柱推命とかありますよね。うん。これ再生数いまいちでしょ？ね。ね、25回とか8回とか。正直あんまり振るってないですよね。これ。でも、続けたんですよ。で、続けたらどうなってきたかっていうのを、徐々にね、一緒に見ていきますけども、見てください。舞姫チャンネルと出てますよね。ここに、舞姫さんのチャンネルですよ、と。で、出てまして、再生数、ね。一ヶ月前はこんな感じです。最近はだからね、軒並みいけてるんですよ。チャンネル登録者数の人数は先ほどと変わんないですよ。336人。ね。で、月を追うごとにもうブレイクしてるんですよ。4ヶ月前ってのは、2回とか3回とか多くても25回だったのが、2ヶ月前の動画っていうのは、まあ300回とか400回とか回り出して、そしてここ1ヶ月ってのは1万回に迫るんじゃないかみたいなね、ヒットをどんどん出してるんですよ。ということはこれからですね、この辺の動画を見た方が、過去に遡ってこちらの方の再生数も上げてくれて、4ヶ月前の25回とか8回みたいなのも、1000回とかね、5000回とか1万回にしていくんではないかなっていうことがわかるんですよね。すごいですね。で、次です。
視聴者さんとの交流もしっかりできていて、ワントゥーワンって言って一人のために作る動画もしっかりとやってくださってるんですよね。で、一人のために作ったのに18人視聴してるということもありますんで、この辺もね、私のやってる動画の作り方をしっかりと遵守してくださってるかなと思います。はい、こういうふうな形でね、これはすごいですよ。チャンネル登録をしたことがない人が、YouTube で気になり登録させていただきましたと。一発で登録したんですよね。舞姫さんの動画を見て、あ、これ登録したくないと、みたいになったんですよ。ね、こういうふうな、ことを起こすように動画を作っていけたってことなんですよね。要するに、チャンネル登録者数の方が増えてないってことは、一発目でチャンネル登録をさせないと、なかなか難しくなるんですよ。というのが、一回偶然見た動画で、あ、次は見逃したくないなと思う、その心理にチャンネル登録って起きるんですよね。でも一回目で、まあ登録するまでもないかなと思ったら、次はね、登録してないから、サジストで上がってきにくいんですよ。SEO で。だから一発目で登録させるような仕掛けを作っていかないといけないっていう時に、舞姫さんはそれをうまくやっていったってことですよね。はい、これもすごいですね。これが実際の画面ですけども、別れた彼の気持ち、タロット占いとかね、書いてますよね。これはいいですね。別れた彼の気持ちってのは、男性も女性も見たくなるじゃないですか。やっぱりね、これは1322回も回ってると。うん。で、この画面もね、タロット的でちょっと美しいですよね。これぜひね、再生したくなりませんか。プラス、グッド評価、低評価、ちゃんとね、うん、ここにアクションがあるんですよ。読者さん、視聴者さんとの交流があるってことですね。はい、コメント欄見てみましょう。コメント欄もしっかりと反映されてます。2ヶ月前に書く人がいれば、1ヶ月前に書く人がいれば、2ヶ月前に書く、2ヶ月前に書く。すごく交流が起きてますよね。うん、すごい。で、もう1枚だけ見てみましょうか。はい、これが全体像ですね。3ヶ月前、その動画っていうのは、ここ1ヶ月っていうのは再生数がもう1000回とか1万回ぐらいなんですけども、2ヶ月前、3ヶ月前、4ヶ月前ってまだまだね、眠ってるんですよ。で、ブレイクすると、これから遡ってこういうのが再生されるんで、おそらくこの画像に出ているね、この再生数が数回とか100回前後に満たないものも、これも1000回とか1万回に、これから時間をかけて迫っていきます。要するに、広告収入も上がっていくってことですよ。プラスですね、このタロット占いあるじゃないですか。これ、誰がやってるんだろうってすごく気になって、お問い合わせがね、来る可能性が非常に高いんですよ。で、もちろんこれリアルでも頼めばやってくれると思いますし、まあそうなるとね、多分有料とかになってくると思いますけども、何にしてもこの YouTube チャンネルの運営もすごく学ぶところがあるんですよ。ですからね、コンテンツって言って動画の内容もさることながら、この動画を運営する形ってのがブレイクしたんですよね。この手元だけ、このカードとかね、こういった占いだけをずっと声と画像で表現していて、本人が出てこないっていうところでね、これずーっと聞いてるうちに、どんな人がやってるんだろうと、ちょっと会ってみたいな、話してみたいなっていう風な妄想をかき立てるように上手にね、運営してるんですよね。基本的には顔出しがいいのはいいんですよ。でも、顔出しじゃない方がブレイクするものもあるんですよ。で、これね、舞姫さんの名誉のために言っときますけども、舞姫さん、決してね、見栄えが悪い方じゃないですからね。もうなんか不思議だなと思うのは、お顔を出された方がいいんじゃないかなって思うぐらいの女性なんですけども、今回はね、出さずに声をやった方がもうね、すぐにお顔が見えて姿が見える、スタイルが見えるよりも、もっとね、視聴者さん読者さんの妄想をかきたてるんじゃないかなと思って、今回のようなアドバイスしてみたんですよね。で、今回ね、このようなブレイクに至ったということで、いやー、よかったですね。うん。で、やっぱりね、今まで2013年からですから、私が速稼塾をやってるのと同じぐらいの歴史、ずーっと辞めずに頑張ってきたんですよ。これもすごいですよね。で、ブレイクに至ったということなんですよね。どうでしょうか、皆さん。YouTube チャンネルに限らず、何か自分のビジネスをスタートしたときに、1年目とか2年目でブレイクしないと、やる気がなくなっちゃいますかね。私はね、5年でも10年でもかけて、ブレイクしたらそれで勝ちだと思うんですよ。で、言ってみれば、なんかその、生涯をかけてビジネスをするってことは、大器晩成じゃないですけどね、30年目に当たるっていうのも覚悟する部分があると思うんですよ。昔の役者さんとか俳優さんじゃないですけども、下積み10年、20年なんて別に当たり前なんですからね。ただ私はそれをやりましょうってことではないです。どんなに、長くてもね、そんなに時間がかからないのが、そのネットビジネスなんですよ。情報発信なんですよ。肝心なのは、長くやるとかやらないとかではなくて、楽しんでやり続けてるかってことなんですよね。
再生数が取れそうだからって言って非合法なものとか自分のモチベーションが上がらないものを無理やりやるよりも、再生数が上がらなくても楽しくって分かりやすいものをやった方がいいと思うんですよね。はい、いかがだったでしょうか。だから凡事でって言ってね、別にねこの5年とか6年とかずっと芽が出ないのをやれとかね、もう無理やりやれとかいうわけではなくて、自分が楽しくって止められてもやりたくなるような企画を自分で思いついてそれを追っかけているかってことなんですよね。このね舞姫さんっていうのは自分で作った企画をずっと入れ続けて、一つのプロジェクトが終わったら検証してまた次に進むってことを繰り返して今日に至るわけなんですよね。まあすごいと思いますよ。はい、本当にブレイクおめでとうございます。では皆さんもね、動画説明欄からチャンネル登録の方していただいて、この舞姫さんがどんな動画をね、どんな企画でやってるのかをちょっと確認していていただきたいと思います。それでは。